解析次第だけで、なるほど。そういうものを見ること自体はできると。あ、ただ、普通はその量っていうのが、なんか、何か意味のある量だと思ってない可能性はある。なるほどね。っていう。でもさ、実際のさ、ニューロサイエンスのデータとして取るのはまあ難しいんだけど、まあシミュレーションでしかできないけどさ、つながりがあって、そのつながり自身が、その活動によって変化するっていうのが、まあ分かってるわけじゃん、ある程度。そのなんか可塑性とかにしろ、なんか一時的な、発火頻度の変化とかね。で、そういう意味で言ったら、だから発火パターンプラス構造っていう、のを、がどういうふうに変化していくかってことを考えるっていうことを考えたら、自然と非可感になるんじゃないのと、俺は直感的には思うけどね。だからそれはなんか心理学的な現象で言ったら、まあアダプテーションって言われる、A を見た後に B 見るっていうのと、B 見た後に A 見るっていうのは違うっていうのもさ、その過去の来歴が、ネットワークの構造自体に影響を与えちゃうから、いくら活動パターンとしてイボークされるものは同じでも、最終的に違くなってきちゃうっていうのもあるしさ。そういうのがまさにクォンタムコグニションで取り扱われてる、 A 聞くか B 聞くか先か後かによって答えが変わってくるっていうのと関係してくるから、だからコンピューターデジタルニューロサイエンスもだ構造プラス、活動パターン、あと それにまあプラスアルファで可塑性みたいなのが入ってこなきゃいけないのか、来なくても出てくるのか分かんないけど、勝手に比較案になると思うんだけど、そういうふうに解析すれば、いやそうだと思いますよ。で、重要なことはそういう量は定義できるし、非可感になってるし、なんかいろんなアナライズが数学的にはできるっていうのはほぼ自明にできて、ただその量、そういった量みたいなのが大事な量かどうかっていうのは経験的に確かめなきゃいけない。いや、経験的に確かめなきゃいけないんだけど、明らかにその、まあ IIT はまさにその立場ですけど、それがすごい大事なんだと。活動パターンだけじゃなくて、そのネットワークのつながりっていうのが意識に、の質を作ってるんだっていうことを言ってるわけですけど、ただ今のコンピューテーショナルサイエンスっていうか解析法自体も変わってきてて、だから昔は本当に発火パターンだけ見てたんですけど、まあそれは大規模な同時記録っていうのがなかったんで、そのごめんなさい、FMRI とかそういうマクロには結構あったかもしれないですけど、あるいはその解析技術とかがあんま発展してなかったから、それこそ両親ごとの活動とか、あるいは1細胞ごとの活動とか、そういうの見てたんですけど、そのつながりを最近は特に乱してるっていう流れはあって、で実際にもうかなりずっと前からですけど、ただ もっとその流れは結構一般的になってきてて、でそれで言うとさっき言ったそのつながり自体を状態と見なすっていう風にして解析を結構みんなやりだしてるっていう感じであります。それではファンクショナルコネクティビティとかっていうレベルの話じゃなくて、そういうレベルの話です、はい、でもなんか俺が思ってるのはなんかその一個先なんだよな、一応ね、私たち、一応ちょっといい、山田さんどうぞ。私先いいんですか、大丈夫、その私たちも安静時の活動データの解析とかやってるんですけど、例えば10分とかそれぐらいで。で、その、時間的な遷移みたいなの、ネットワークの構造がどういうふうに変化していくかっていうのを追っていってるんですけど、既存のやり方、やっぱりその、状態は、その、ある一つの状態を想定するので、特定の時間枠っていうのは、その、非可感みたい、非可感っていうんですかね、その、重ね合わせとかそういった量子的な状態のを想定してもいいんじゃないかなと思ってるんですけど、なんか、そういった発想でやってる研究があるのかどうか、ちょっと今のとこ、いや、それはないんじゃないですか。それはないと思いますよ。非可感性を使って状態を定義してみたいなのは聞いたことないですけどね。そういうのができるといいなと思ってるんですけど、だから一応テクニカルなことだけ言っとくと、大体確率変数みたいなものにあたる、その非可感な確率変数っていうのは何を体現してるかっていうと、あらゆる可能なそのつながりの
広がり方みたいなものがその大質問をしてて、状態っていうのはそのあるパターンのつながり方がどれぐらいの重みあるんですかみたいな感じなんです、ね。ああ、はいはい。だから、そういうふうな表現定理がああの作れるので、あの対象が有限語であるような件に関しては簡単にそう言えるので、あの、まあ、なんていうか、簡単に言うと、件みたいなのがあって、件が要するにつながりの基本構造を示していると、そのつながりを実際にこう、どういうふうにトランジションするのか、それも同時並行的にいろいろトランジションできますよみたいな、あらゆるトランジション、可能なトランジションのパターンっていうのが代数になってて、件代数って言うんですけど、で、その件代数のいろんなパターンにどういう重み付けがついてるんですかって、これあの、重み付けっていうのはすごく定義が単純で、その各代数に対してその期待値を対応させるっていうものなので、エンピリカルには全然そのちゃんと調べられるものだし、かつ数学的にも単なるあの線形反関数というものであるので、あの別にちゃんとしたあのすぐ定義というものなんですけど。いや、だから、すいません、それだから前もちょっと聞いたんですけど、その、それってなんか量子的な代数っていうか、そういうのを用いても解析できるけど、古典でも解、うん積記述しようと思えば記述できるんだけど、量子的な方が、なんか見通しがいいっていうか、うん、そういうような意味合いの話ですか、今のって。はい、あの、はい、古典的なものは全て含むというか。含んでるんだけど、その等間に量子的なその比較間で記述する方が、なんかいいというか、うん、見通しがいいみたいな、そういうような感じですか。はいそうです、そうです、そうです。なるほど。それだったら、なんとなくわかりましたね。で、まあ、一応それ、今始まったばっかりというか、その数学的には、現代数とかって古くから調べられてはいるんだけど、その上の状態っていう概念を定義して、そこから確率論ができるんですよっていうのは、多分私が初めに言ってると思うんで、最後。なるほどね。いや、だけど、それ、新規での話で、それでなんかやりますっていうのは結構僕は興味ありますけど、なんか面白そうです。はい、リアルにいろいろシミュレーションできるからね。あの、業務で毛が生えたぐらいの計算方法って。そうね。全然できるんですよ。あの、エントリー、行列の各成分が行列みたいなのになっててもいいみたいな感じが、あの、割とこう、シミュレーションにもよるし。いや、だから、やっぱり、あの、その、さっき言ったけど、その、つながりを状態にするってめちゃくちゃ難しくて、うん、基本的にはつまりあの一瞬一瞬でなんか、うんうんうん、あの確率みたいなのがあの定めるっていうのが実験データで、まあ、かなり難しい話をやってることになるんでなんかいい数学的な定式化っていうのは多分必要だろうなっていうのはずっとあったんですけど、うんうんうん、そういうのになんか役立つしそうならなんかちょっとそういうのを、うん、やってみるっていうのは結構面白そうだなって思いました。だから、まあ一応だからその比較間確率の話っていうのも、権論の話と別立てという感じで説明してきたんだけど、実はその権のベースの上に乗って必要なのが統計的な定量的な方へ手を伸ばせるっていう感じに思われるんで、なるほど。まあちょっと頑張りますって感じなんですけど。実はさ、最初になんか西郷さんと話したのって実はそれなんだよね。なんかあの俺がそのサマースクールの時のレクチャーの中でマルチェロ・マスミニの TMSEG の話をして、その後に授業の後になんか西郷さんがなんかその時は知らなかったからさ、なんかあのこの実験では状態というのはどういうふうに定義してるんですかみたいなことを言ってきてさ、なんだこの人はと思ってはぁ、と思ってた。でも、それ、ね、何回聞いてもね、分かるようで分からないみたいなところがあるんだけど、もしかしたらなんか、あの実験とかで、本当に西郷さんのインテューションが正しければ、なんか状態とか、あとなんだっけ、値、物理量と値の違いっていうのを、はっきりすることができたら、なんか面白いことができるのかもしれないなというのは、いつも思ってはいるんだよね。マーチェロ・マシミニでだけど定量化してるのって、あれ全然確率とか全然扱ってなくて。あれはもう完全平均してるやつじゃん。うん、だから、そういう意味でさ、あの実験のパラダイムで見てるものっていうものを、その状態とか、サイゴさんが意味で言う意味で言うね、その物理量とか値とかっていうのを、考えるっていう
なんかきっかけにできるんじゃないかなっていうのはなんとなくで思ってない。これはあんま確証がない。うん、なるほど。まあ、とにかくちょっとこう、いきなり私から夢を夢っていうか、まあ結構近接した夢だけどね、結構現代数とか、駆使するといろいろ、その、大枠のその米田的なインスピレーションみたいなところでの剣の使い方と、本当にいろいろカリキュレートしていくっていうところでの使い方が、こう、割とシームレスに結びつくかなと思ってるんですよね、私の中では。まあ、私はだからそのカリキュレートしていくっていうのが好きなんで、そういうのがやれたら嬉しいです、ね。結構、その辺は、だからこれをもうちょっと運よく私が発展させること、私とかは共同研究者で発展させることができれば、本当に土屋さん的なもの、大泉さん的なもの、山田さん的なもの、もう全部の側面に関わる話が、完全に数学的な、ワークラウンドできるんじゃないかという。あ、ちょっとそれはちょっと夢として思ってるんですが、もうだいぶ結構面白い、話もすでに出てるんだけど、これからやりたいこととか、今やってるとこれからやりたいこととかってどうですか、ね、じゃあちょっと山田さんに聞いてみましょうか。この今やってることで、ちょっとすでに出てるかもしれない。西郷さんに今日聞きたかったのが、その権論とその、まあ、量子結論みたいな、私の方で今量子認知もやってるっていうところもあって、そこがどう結びつく可能性があるかっていうのを聞きたいなと思ってて、今日ちょっとその辺聞けてよかったなと、はい、思いまして、はい。で、そのさっき言ってた量子認知の研究っていうのを今やっているのと、あとその土屋さんとかとその経験としての意識みたいなところを今、うん、学術変革 B で、まあ、ベーシックをまず押さえてっていうところをやっていってますけど、私自身発展させていきたいって思っているのが、その小冊という意味での意識、まあ、自己意識っていうところにどうつながるか。だからその例えば小鳥って自分が生きているっていうことをそんなに、まあ、聞いてみないと分かんないけど、そのひたすら生きているとして、でも人間は自分の性を振り返りながら生きていると、まあ、そういった違いっていうのが人間としてのなんかすごい重要な側面かなと思っていて、その小冊という意味での意識っていうのに今後発展させていきたいというふうに思っているんですけど、からまあ、その小冊という意味での自己意識というところについては、ノイメージングとか行動実験とかいくつかやっていってはいますが、まあ、権論っていうところで考えた場合、どういうふうにそのある種そのなんていうか表現としてはあるんだけど、それをうまくその数学的な量とかその数値として数式としてなんか表現しきれていないっていうところがあるので、うんうんうん、そこらがなんか一緒にちょっとしたいなと思ってるところです。西郷さん、多分その再帰性であるとか、はい、そうですね、再帰性、はい、リカーシブなところ、はい、自己言及とかそういうのは結構その計算機科学なんかでもすごく研究されていて、それでしかもそういう研究の中で結構権論というのは役割を果たしてきたという歴史があると思いますので、まあなんか可能ならそういう計算機科学、コンピュータサイエンスとかの詳しい人たちとのコラボレーションを広げていくと、なんかそういうのもいけるんじゃないか。そうですね。なんか以前、誰でした、プリンストン大学、が、なんか、その辺の、なんかリカーシブマインド、リカージョンについて、その人の心の理解と、その計算的な、コンピュテーショナルな話っていうのがどう結びつくかみたいなんで、なんかセッション組んでくれたことがあって、でもなんかちょっとそれで終わっちゃったんですけど、
なんかその辺はちょっとなんか、はい、できたり。まあ、それをかなりね、はい、あの確信になる、まあ、土屋さんのトポスの話ともちょっと関わってくるようにとは思いますけどね。そういう リカーシブな構造みたいなのは、うん、まあ、例えばカルテシアンクローズドカテゴリーっていう枠だったり、まあ、一般のもうちょっと広い概念なんかでそういう、あの、捉えられる可能性があると思うし、まあ、トポスとかカルテシアンクローズドであっては、もうちょっといろんな、あの、性質に出すものなので、なんかこうトポスは結構いいかもしれないですって、と思っていますけど、まあ、ちょっと、これは、あの、なんていうか、あのまだまだ何も言えないアイデアですけど、ね、うん、大泉さん、夢、どんなのがありますか？夢って、あの、あれですよね、権論とかそういうのに関連させてっていう意味ですよ、ね。いや、あんまり関連しなくていいですけど、まあ、今やってることは。まあまあ、ただ、一応今やってることは、先ほど何回か登場してた、そのクオリア構造っていうもので、うん、特に意識の質の部分、なんですよね。なんか意識って量的なものもある、なんか起きてるときと寝てるときみたいな、そういうのもあるって言われてて、でそっちの方が私はなんか最初にやるにはその方がなんか拒しやすいというか思ってて、でそのあたりを最初土屋さんとやり始めたんですけれども、まあもう一つの質の部分は、まあそもそもどういうふうにやっていくかすら分かんなかったっていうところで、まあ先ほど出てきた、米田の古代と権論的なアイデアから、なんか質の関係は問えるっていうことが出てきて、でそのパラダイムで心理物理で、質を定量化して、じゃあそこで出てきた質、定量化した質と理論とがどれくらい合うのかとか整合性があるのかみたいなことを問うっていうのが、そのこのグループでやってることで、まあそれをやはり一つでも何か具体的例で、あの、なんか、何らかできましたっていうのが、一応今目指していることですね。で、あともう一つは、理論自体で言えば、その IIT っていうのは、先ほどちょっと説明しましたけど、あの、権論的な発想とかは全然もちろんないんですが、ただ、よく考えてみると、その、なんか部分的にはただ、例えば、視覚が視覚であるためには、聴覚じゃないとか、なんか他の、これは痛覚でもないとか、ごめんなさい、触覚でもないとか、そういう他との関係性の中で視覚っていうもののクオリティができてるみたいな、そういうことは言ってて、だから関係性がすごい大事だっていうのはいろいろ言ってるんだけど、ただ権論っていう数学的な、なんか技術は全然使われてないんだけど、なんかそういう権論的なあの数学の言葉を使って何か質っていうものを定義するような、そもそもそういった理論が作られるべきなんじゃないかなとは、ぼろげながら思っていて、そもそもという。だから我々なんかそういうことを結構数年前から、やろうやろうみたいに、ね、もちろん言っているうちになんかあの、数学者側から結構名の付いたね、マニーとかマルコーニとか。ああ、なんかそういうのありましたね。別にそれが直接なんか。違いますよね。あの、うん、直接あれがやってることではないんだけど、なんかそういう関心を持った数学者なんかも出てきてる現状で言うと、あの、なんか我々がワイワイ言ってたことがなんかいつの間にか現実味を見せてるみたいな。ありますけどね、いやだから多分なんか意識の理論みたいなものもそういう権論的な発想とか、あるいは権論的な言葉みたいなのを使って何か定式化されるっていうのが多分なんか究極的な、なんだろう、目標になる、究極的とか最終形みたいなのはそうなるべきなんじゃないかなっていう、なんとなくの印象あります、ね、なるほど。じゃあ土屋さん、今やってることで言い足りなかったこととか、これからやりたいこと。もうね、なんかあの、変な話してもいい？なんか、あのね、夢というか、で言うとね、俺は最近あの、死んだ時に、あの、葬式で、みんなにいいこと言ってほしいなと思っているのが、なんか夢なのよ。で、まあ、それは、なんか偉そうになりたいとか、そういう話じゃなくてね。はいはいはい、なんか、こう、
だ意識のさ謎とかそれは解いたらまあみんなに褒められるだろうなとは思うけどさ、それだけじゃなくてさ、なんていうの、そういうことをやるための仕組みみたいなのを作るっていうのも俺はすごい、なんかやらないと、やりたいこととかさ、やればできそうなことっていうのはこうどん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 増えてってる中で、はいはい、自分でやれる時間はすごい限られてるからさ、そう、ね、だからそので弟子みたいな人にこう、うん、どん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 ドライブしてやってってもらって、うん、だけどまあ別に俺がお手軽泥棒しなくていいんだけどそういう感じに、うん、あのなってくれたらあの進むしさ、そうしたらなんか死んだ時その代わりお前俺の葬式でいいこと言えよとはぐらい言ってもいいじゃんみたいなそういう感じなんだけど、そういうことを考えると なんかあの7つの習慣っていう本で最近俺はすごい感銘を受けたんだけど、自分にすごい足りないのがね、なんか人の話を聞くとかことができるできるとかさ、本当に昔はちゃんと聞いてなかったなと思うんだけど、最近我慢してすごい聞いてるし、俺はだいぶ時間が長くなったなと思ってるわけよ。ね、確かにね。今日すごい我慢して聞いてた。いや、だいぶ我慢してる、そう、ね。相当我慢してる。あのとか、あと、それだけじゃなくて、まあ、あのシナジーを作るっていうあのポイントもあったりするのよ。で、それって、まあ、なんとなくなんだけど、その前のステップ、ウィンウィンの関係性とか、そういうアイデアを作るとかっていうことも考えてて、で、ま、前は半分冗談で、半分、なんとなくやったらいいと思ってて、サマースクールをもう一回やりたいって言ってたんだけど、本気で、なんていうかね、この、やっぱ毎週、やっぱ俺と西郷さんがつながったのは、やっぱあのサマースクールのおかげだと思うのよ、本当に。うんうん、で、そういう仕組みみたいなので、まあ、今のところ人類が考えついていいのは、多分サマースクールなんだろうなと思うし、うん、まあ、大泉君を発掘したのも、確かにサマースクールだったしさ、確かに、ね、そういう意味で言うと、なんか、インターネットとか使って、最近なんか YouTube チャンネルとかこうやってるからさ、もうそういう意味で、なんか、サマースクールってあれですよね、合宿っすよね、なんか、合宿みたいな、合宿長い時間ですよね、なんか。うん、なんかね、そういう感じの仕組みを作って、うん、圧倒的にこうシナジーとかウィンウィンな関係が作れるようななんか仕組みみたいなのが作れたら面白いなと思うんだよね。だからまあいろいろもう アイデアあってさ、そういうアイデアを別に小出しにする必要もないと思ってて、もう俺はね、だから今回もなんかもういろいろって大したアイデアじゃないけどさ、うん、そういうのをなんかもうどんどん理解してバンバン先に出しちゃって、うん、だから このビデオをもう著作権としてもうクレームしちゃえばいいわけじゃん、うん、論文にする前に。でだからお前たち別にいろいろアイデア盗んでいいけど、このビデオを引用してくれよって言えばいいんだけど、YouTube で分かる分かる。そうそうそう、そうしたいのよ。土屋さんと俺の共通点ってさ、なんかアイデアどんどん言っちゃうっていうのが共通点で、ね、あの吉田さんかもしれなくてさ、あんまりこう数学者でそういうタイプの人いないからか、なんかその、ラマニエの状態で出すべきじゃないみたいな人結構思うし、わかるんだよ。どうせ俺別に信頼もされてないしさ、マユツダで聞いてもらえばいいわけ。土屋さんもそうだけどさ、あの、まあ、土屋さんも信頼されてないんだ。土屋さんもさ、別に確実に土屋が言ったこと 100% 正しいはずだと思う。それはない、ね。うまくないんだから、うん。それはないね。だからこう、いや、そもそもサイエンスってそんなもんじゃないじゃん。うん、またあいつなんか言ってるなみたいな感じで、内通話で聞きながら、うん、ああ、でもまあ確かにこれは99おかしいけど、1はいいこと言ってるなぐらいな、ここでやっぱ学び合っていくこともあると思うから、だから結構、確かに。非感性でもいいから出してやる、うん。で、どんどんもう蹴散らずに出しちゃって反論とかもされながら、うん、だんだん形作っていくっていう、こう、土屋スタイルっていうか、土屋さんだけじゃないわけだけど、ね、結構ね、これ素晴らしいと思ってる。いや、素晴らしいと思いますよ。というようなことを葬式で言えばいい。確かに。そしたら、俺はもう、今聞いたから嬉しいよ。だから多分ね、葬式で聞きたいって言ったから、今言ってくれてるわけじゃん。だから、いや、別にそういうわけじゃないから。まあ例えばそれさ、思って死んでったら最悪だよ、だって。いや、で、まあ、とにかく、あの、まあ、葬式はあれとしても、その、今言ったの本当にそう思ってて、だから今作ってる本、まあ、言論の地平線っていうタイトルにしようと思ってるんだけどさ、
地平線ってさ、あまあ、自称の地平線とかだったら、それより向こうとブラックホール吸い込まれるっていうのはあるけど、はいはいはい、でもあの地平線ってこう、本当にこっち側なのかあっちなのか分かんないっていうのもある。でも歩いていくとまたもう地平線を向こう行くみたいな、そういうようなものだと思うわけ。で、やっぱりこう、常、ね、にその地平線ぐらい攻めていきたいなっていう思いがあってさ、もうほら、こっちはもうちゃんと言論になってるよとか、ちゃんとサイエンスになってるよみたいな。だから そこでもちろんたくさんの人が勝負してほしいと同時に、でもそれが、そこの土俵に上がるまでのところをまずやりたいわけじゃん。このこれ大丈夫なのみたいなところから始めていって、で、後から後からもっともっとこう、なんと厳密な思考で推し進めたい人っていうのがどんどん入ってくればいいと思う。そう、だからね、それね、すげえ俺気に入ったし、まさにそれが、俺が言いたかったことの本当のことかもしれない。だから、チャイティンもね、言ってるんだけど、数学者って本当できてることとかだとかできそうなことについてみんなの中で語ることはするけど、したいことについてはほとんど語るやつはいないんだってことを、本でも言っててさ、ワイルズとかもそうでしょ。なんか多分フェルマーの予想とか解いた人もさ、本当は解きたかったけど解きたいんだって言っちゃうと、もうみんなにわーってお前クレイジーかって言われるだろうから、うん、5年間ぐらいすごいこもってゴリゴリやったみたいな、まあ、4年以上みたいですよねあれね、うんうん、だからそういうなんか環境みたいな良くないと思うからさ、うん、まあ鬼人変人扱いされてもいいから、なんか やりたいことをこう言い続けることの方が俺は、うん、そういう人間でありたいみたいなのが夢だ、ね、どちらかというとなんか達成したいっていうのは夢じゃなくてさ、うん、なんか引き込むみたいなことですよね。そうね、なんか、うん、まあだからクリックとかもさ、あいつもっと弟子取ればよかったのにと思うけど、あの人のいいことは、うん、ベッドでもなんかまあずっと論文書きながら死んでったみたいなことなんだけどさ、まあでもあの人は本当もうちょい弟子取るべきだったよな。俺も弟子取ってれば言ってたしな。わかんないけど。そうですね。いやまあだからそういう意味じゃその夢への実現の一歩でしょ、こういうインタビュー。いやそうだと思いますよ。うん、ほんまかいなと思いながら興味持ってくれればいいと思ってて、じゃあ、うん、もう2時間過ぎてるんで、最後軽くなんですけど、うん、まあ、まあ、ほとんど言い尽くしてるのかもしれないけど、まあ、言論でもいいし、今のなんていうか、クーリア構造。まあ、クーリア構造の方を重きを置いてもらえばいいかなと思うんですけど、まあ、なんか興味持った人にアドバイスとか、あるいはメッセージ。っていうか、なんかそういうのちょっと大泉さんなんかある。僕からの前そうそうそう、なんだっけ、興味をこの話にこのプロジェクトアドバイスって何、初学者へのメッセージ、はい、初学者へのメッセージ難しい。 IIT 学ぼうと思ったらでもいいし、はい、いつも学生にこう言ってるもんでいいよ。あ、そうね、いやだからまあ、言論でも、まあ、特に私の立場からすると、まあ、一応理論っていうのをやってますが、やっぱなんか学生だったら、まあ、もちろんその最先端の科学とかの話聞いてすごいインスパイアされて、それはすごい大事だと思うんですけど、結局なんかやっぱり基礎的な数学とか物理ってなんかめちゃくちゃ重要だなというのか。僕もなんか力学とか教えてるんですけど、なんかそういうのでも、そうなんだ、それで教えてるんだけど、それも全然、要は力学ぐらいでも、全然僕は学部の時とか全然多分分かってなかったんですよね。うん、で、まあ今改めて勉強して、なんかこういうところに全部、研究に今必要なこととか結構全部詰まってるなみたいな。けど、うん、でそれだからその結構、まあ、そう学部の時はすぐは理解できないかもしれないですけど、それはなんか時間かけてこうなんか集中して、なんかもうすごい、そのなんて言うでしょう、大学生とかって一番時間ある時だと思いますので、なんかもう いっぱい時間かけてその基礎的な数学とか物理とかをなんかやるっていうのは、もし研究者目指してんだったら、もうつか理論的な研究者目指してるんだったら絶対無駄にならないんじゃないかなみたいなのはあって。それをやって、で、かつ、それやった後は逆に言ったら、いろんな分野になんかもう勇気を持って飛び込めば、そこで、専門的な勉強すれば、なんとでもなると思ってまして、理論系であればというか、なんかそういうように、はい、思ってます。わかりました。じゃあ、山田さんどうですか？山田さんなんてめっちゃいろいろ、そういう観点からも結構、
アドバイスを求められること多いんじゃないですか、その、まあ、キャリア的なところを含めて。どう、いや、そんなにアドバイス求められることないんで、本当ですか、なんか何をかなと思ったんですけど、いや、なんか多分、自分のパスは、自分のしたいと思ったことをやってきたっていう感じがあるんで、うん、なんか、決まった、こういった経で進めばいいよっていうのが、なかなかちょっと、もちろんね、そうなんですけど。でも今おっしゃった、その自分が分かりたい、したいと思ったことをしていく、分かりたいと思った問題に取り組んでいるうちに、どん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 っていう感じ。ああ、そうですね、そういうのが、私の経験から言えることかもしれないですけど、結構、まあ、はい、視点が人間とは何かみたいなところから始まっているっていうのは、興味深いなと思いまして、山田さんですね、さっきの冒頭の。あ、でも確かにそこからいろんな問題が始まってるし、改めて振り返ってみると、そこがいつも山田さんにとって気になってる問題なんだろうな。そうですね、なんかちょっと漠然としすぎてるから、そこはもうそう思ってるっていうところなんですけど、実際にはなんかもうちょっとちゃんとして研究できるような形でやっていく。でもそれを落とし込むときに、例えば小冊子としての意識って確かに、私が考えているというのはどういうことかだとか、こういうふうに感じていることを感じているとか、なんかそういう気づきへの気づきとかね、そういう、そうですね、リタシーっていうのは確かにすごく人間、まあ人間だけかどうかわからないけど、人間を非常によく特徴づける、ものであって、その構造はどうなのかっていうことを介して、理解するとかっていうのは、すごいなんか、納得か、すごく共有できるというか、うん、根源的に、かつなんか取り組むこと、筋がある通りなんじゃないかなという気はしますけど。ああ、ありがとうございます。なんか、はい、一言付け加えたこの間、加藤文元さんという数学者と対談してて、その結論がね、ちょっと面白かったんですけど、その数学を分かることと人間を分かることっていうのは、まあ、同じとは言わないけど、まあ、それこそ随伴ぐらいは近い。いう話があって、なんか、数学を考えることと人間を考えることは非常に近いみたいなの話があったけども、うん、人間とはみたいな問題を考えるときに、というのと数学を考えると近いとすると、数学とはみたいなことを考えるときに結構言論は役に立ってきたという歴史がありますので、そういう意味でも結構いい、だから山田さんがそういう興味を持ってこういうプロジェクトを一緒にしていただけるっていうのは、なんとなく単なる偶然ではないよねって、そう、この対談を通じて、まあ、思いました。ありがとうございます。いや、数学はなんか哲学かなっていうところは私なんかすごい思う部分があるんで、やっぱり共通点はあるべきかな、あるんじゃないかなと、はい、また量子認知とつながりも、ね、楽しみだと、楽しみです、ね、そうですね、はい、ということで、じゃあ土屋さん、はい、ちゃんと黙って聞いていた土屋さんに最後に聞きましょうか。黙ってたらご褒美の時間をもらうとするとなアドバイス。あ、これでも土屋さんの話って結構聞きたい人多いんじゃない？もともと高校の時は数学好きだったって話はあったと思うけど、まあ数学科とかだったわけではないからね。そういう中で研究。理学部だったからさ。うん。あ、そうだね。理学部だったから、1、2年ぐらいまで数学の授業とか取ってたけどね、うん、兄弟のやつのあれ。はい、でなんか、初学者のメッセージみたいな話で言うとさ、まあちょっと考えてたのは、まあ怪しいことを言うやつには騙されるなっていうことを俺が言うとこれはどういう理屈になるんだろうっていうのを、ちょっと俺のことを怪しいってことは、それに騙されるなってことは、そのこと自体を信じていいのかみたいな、まあそれはいいとしてだけど、本気でまあ言うと、なんかまあ全てを疑いみたいなところにはなるとは思うんだけどさ、なんか、意識研究でも、結構、俺がずっとやってきたことは、なんか、みんながなんかもう当然と思ってる、さっきのノーリポートパラダイムの報告が本当に大事なのかとか、
あと絶対に動物では意思研究できないのかとか、そういうみんながなんか常識みたいに思ってることに対して、なんかそんなに簡単には騙されないとか、あと今流行りでなんか AI とか、そういうのも含めて、だから怪しいことを言うやつには騙されるなの中に自分も入ってるっていう。どっちかっていうと、だから土屋さんが言ってる怪しいことっていうのは、怪しくなさそうなことを言ってるやつに騙されるなってことじゃない。ああ、それもそうかもしれない。いかにも本当そうっていうか、その、なんだろう、当たり前だよねみたいに言ってるやつこそ実は騙してるかもしれないよっていうこと。そう、それはね、すごい近いね。うん。すべてを、うんうん。いや、そのすべて疑いっていうのは、なんかその根本かなって私も、はい、思いますね。その、デカルトの懐疑主義みたいなところを。戻っていくと、やっぱりその勝者っていう部分、うん、そこがやっぱり真実ではないかという話に行き着くって、うん、結構だ、うん、なんか最後さ、ちょっと聞きたかったのはさ、うん、非ユークリッド幾何学とかをさ考えついた人とかってさ、最初は多分その歴史の中ではさ、ああいうなんか、うんうん、まあ、IIT もそうだけど、今までのこの数学とかだと、多分それまでの流れだと問題解くみたいなところからどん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 やってたと思うんだけどさ、あと、まあ、神経科学で言うとそのパラレルとして実験してそれの解釈をするみたいな。そこじゃなくて、その上にあるさ、なんか公理みたいなところから考えると、この公理って本当にこれじゃなきゃいけないのとか、はいはいはい、脳から意識説明しなきゃいけないのみたいな、その根源にこう、うんうん、いいクエスチョンを出せるかどうかでさ、すごい違ってくると思うな。そういうことだと思うよ。あの、さっきの、なんだろう、うん、正しそうな人を疑えっていう、あの、正しそうっていうかな、怪しくなさそうなことを疑えっていうことで言うとね、あのまさにさ、なんか意識研究の歴史ってそうだと思うんだけどさ、非常に優秀な哲学者がさ、これは絶対できませんとか、これはナンセンスですと言い切ったことが、いや、そうでもないんじゃないみたいな、ぶち破るみたいなところもあるじゃない。哲学者だけじゃなくて、その他の分野の優れた科学者たちが、絶対これは無理とか、ナンセンスですって言ったら、いや、それはナンセンスじゃない。でしかも、ナンセンスだっていうの方が健全な意見に聞こえるような。そうというようなものをぶち破ってきた歴史だと思うわけだけど、それとのアナロジーで言うと、うん、あのユークリッド幾何っていうもの自体がすごいものであって、あのそれまで蓄積されてきたいろんなもの、経験的な空間通じの事実と、まずそのタレスとかが証明するっていう概念を作り出したっていうのもすごいし、うん、あのそれをこう個々の証明を体系化して公理から出発するっていうところまで行って、ユークリッドはめちゃめちゃすごいわけ。まあ、うん、ユークリッドが一人の人間だったのか、ブルバキみたいなチームだったのか知らないですけど、まあ、その、なんか、要するにそういう何かがいたわけよね、その古代、うん。まあ、エジプトの人らしいけど。で、あの、そういうのがあって、でもそれはすごい研究であるし、それはもう現代の数学にも通じるものすごいものなんだけども、それを例えば、あまりにもすごすぎて、やっぱそれを乗り越えることはできないんだみたいなことを、ちょっとこのカントとかですらやっぱ口走っちゃう。なるほど。やっぱユークリッド幾何絶対でしょう。絶対と言ったかどうかわかんないけども、うんうんうん、でもそれはやっぱり今から見たら誤りなんだよね。はいはいはい、その他のことではカントは素晴らしいこといっぱい言ってるし、あの、うん、ある意味ではその、そういうことを言ってるっていうのはすごく尊敬すべき哲学者であると同時に、そういう人でも、うん、あのやっぱりその枠にとらわれてしまうところは時代的制約ってあって、やっぱりユークリッド幾何以外の幾何を想像する、しかもあれ体系性があり得るなんてことはさすがにちょっと考えられなかったという、はいはい、けどその後わずかに数十年の間に非ユークリッド幾何とかいうのがもう発見され、しかも独立に何人かによって発見され、うん、で一回発見されてしまうと、あっちゅう間にそれ自体もすごい体系になるし、でそうすると視聴幾何学が生まれるから、うん、それらをどういう意味で統合、なんていうのか、統合していくのかみたいな、比較検討功利主義で、功利主義っていうのがまあヒルベルトとかによって生まれて、で、まあ、現代数学につながるっていうわけなんだけれども、だからその、まさにアナロジーで言うと、なんか、これ以外の可能性なさそうだよね、うん、
みたいに思われてるものこそ実はぶっ壊してみることはできないかっていう目で見てみるっていうことじゃないかと思う。だから、あの、筒井さんが言ってるのは。まさに、まあそういうことだね。あと、まあ、2つだけ付け加えて、もう時間もあれだからあれだけど、サイコさんが、あの、すべてはなんか、人間のことを考えるのは数学、うん、数学をやればやるほど人間のことは分かるって言ったんだよね。あ、だから、俺から考えることとは人間のことを考えることは同じではないが、なんか随分ぐらいは近い気がするみたいな、うん。俺は似たようなこと考えてて、意識のこと考えることは数学のこと考えることだみたいなのも、それまたアジャンクションになってるんじゃないのと。そうかもね。それはあるよ。だって、数学を生み出してるのは意識だからさ。うん、確かに確かに。で、だけど意識をちゃんと理解するには多分数学の言葉で書かないと理解できないだろうなと思ってる部分もあるからさ。すごいすごい。なんと、素晴らしい。で、もう一個は何？もう一個は、あとまあ若い人へのメッセージみたいなの意味で言うと、だ俺自身に対しても、昔の人にタイムマシンで戻ったら言うのは、なんか、0から1にする努力は惜しまない方がいいよと思うのよ。なんか、なんつうの、それはなんかある意味、なんかみんなよく言うじゃん、なんか広く、さあの見聞を広めとけとか若いうちは。なんか大泉君もさっきあの力学分かってれば全部その中に詰まってるって言ったけどさ。力学しか分かんない。その物理、基礎物理みたいな。うん、そう、なんか、海外の話とか、うちの子供とかも見ててもさ、あの、なんつうの、一回も行ったことないこととか、一回もやったことないこととか、うん、あの、で、ある程度なんか無理やり最初やらされないと。っていうか、この、はいはいはい、1にならないと、あとプログラミングとかもそうだと思うんだよね。あとまあ、現代数学もそうだと思うんだけど、なんかね、0から1になるところは、きっかけとか、あと修行とか、なんか辛い思いしなきゃいけない部分があるんだけど、そこまでいけば、なんか、突然なんか見える、なんか景色が変わるってことは、すごいいっぱいあるから、そこはね、なんかやった方がいいなと思うんだよ。旅行にしろ、人と話すにしろ、違う分野の本読むにしろ、動画見るにしろ、何にしろ。うん、ちょっと真面目なこと言うと。いや、すげえ真面目なこと。あのちょっと、まあ、そんなところですごく。すいません、私も一個だけ追加で、はいはい、あのさっきちょっと言いそびれたというか、あの話の流れで言った方がよかったんですけど、その当たり前だと思う公理もそこを疑いっていう話あったと思うんですけど、こうそういうあのその研究を一つずつしていると、あの仮説立てるじゃないですか。で仮説立てて、それで、それを証明するっていう、そこのプロセスでもそれできると思っていて、あのその仮説立てるんだけど、それが仮説通りにならない方が私はあの嬉しくって、今までやった経験だと。でそこになんか新しい発見があると思うので、なんか仮説通りにならなくってもよくって、でそっちの方が新しい発見があるんじゃないかっていうことをちょっと伝えたいかなと思いました。そうですね、それはすごいあの重要なポイントだと思いますね。なんかやっぱりあのなんとか自分自身ももちろんそうだけど、この枠組みで説明できるのはもちろん嬉しいんだけども、だけど説明できないってなったら、えマジでっていう感じで、もっとすごいものを考えなきゃいけなくなるっていうのは、そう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 、実はすごく楽しいことである。はい、うん、結構そこで諦めてしまう人もいるので、うん、そうじゃないっていうのは言いたいかな。そこで諦めちゃうのか。そうか。だからまさにチャンスだよな。そう、チャンスなんですよ。なんか逆に、例えば今我々やってることで言うと、俺からすると結構その今の山田さんの話と結びつけるなら、なんかその意識が兼労的構造を持ってないわけがないと思ってるんですよ、私はね。で、あの それでどこまで説明できるかみたいなところはもちろんいろんなあの疑問点はあるし、そんなみんな、なんていうのかな、そうだろうとは思わずに、ちょっと、ある種、賭けみたいなものとして見てると思うんですけど、まあ、俺からすると、なんか、そりゃ、言論的にいろいろ言えることあるだろうというのは、どちらかというと自分の先入観に近くて、逆にそれで行かないってなったら、すげえ面白いなと思うんです、どっちかっていうと。
なんかできるはずのないことを唱えてるっていうよりは、どっちかっていうと当然できるであろうし、まだやられてないことみたいな感じで、ちょっとそのクオリア構造の、まあ、我々の中では結構そういうところもあると思うんですけど、本気でやってみて、それを超えなきゃなんないってなったら、それはそれで相当面白いと思うんで、まあ、どっちにしても面白いっていう感じ。どっちにしても面白い。どっちにしても面白い。うん、まあね、我々がなんかちょっと書いたエッセイみたいなのに対して反論がさ、バチバチ来たのよ、言論、日本語で書いたやつ、うん、で、その中の一つに大泉くんの背景あるじゃん、その夕焼けみたいなの、これ、ああ、はいはいはい、それの夕焼けの赤からこう青にじわじわ変わってくじゃない、色が、はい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 、空こういう時に、はい、なんか色のクオリアの件っていうのは例えばあったとした時に、うん、すごい一番夕焼けの赤に近いところからそのすぐそばは似てると、うん、そのすぐそばもまた似てると、うんうん、またそのすぐそばにも似てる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 っていう矢印で色のクオリアつないでったら、うんうん、剣って最初と最後つながったら絶対つながんなきゃいけないのよ、で赤のクオリアから始まって青のクオリアでつながった矢印つながってないじゃんっつって、だから剣になってないっていうことを言ってきた人がいたんだけど、うん、いやいや、それはその人が考えてる剣っていうのの構造が ある意味なんかまだ弱いっていうかで、はいはいはい、我々は昨日ついにもう上げたアップロードした論文で好条件っていう方、はいはいはい、言い方してね、それでも大丈夫っていう仕組みを、うん、提案したりしたのよ。だからまさにね、本当剣的に説明できないじゃんっていうことを思いついたら西郷さんにぶつければいいんだよ。そしたら、あれもさ、困ったら、困ったらなんとかして、でもすぐに返事返ってくるからね。いやいや、それはこうすればいいよ。うん、まあそうなんだろうなと思うよ、今。いや、だから俺もだからさ、あんまり怠け者だからね、もともと。だいたいとりあえず近似の話でさ、だいたいこれぐらいで感覚、分かってもらえばいいわぐらいな感じで出したわけで、まあ、正直なところ、まあ、まあ真剣に読んでもらってありがたいことに、それで、まあ、まっとうな、そういう今の批判中にまっとうな批判だった、先の批判がまっとうだったとは言わないけど、今の批判は非常にまっとうなもので、今のはまっとうか、もうめんどくせえな、エンリッチとカテゴリーまで言わなきゃいけないのかと思ったけど、まあまあそれやるしかないねとは言うの感じでもだからこっちがあんまり枠組みをその使おう使おうとは全然思ってないんだけど、その世の中の話もそうだけど、なんかまあこう反論されるとまあそうだわなと思うと、やっぱこれを答えようと思うと次から次へやっぱり道具立てが出てきちゃうっていうか、なるほどね、うん、これやっぱり研究を始めると、まあこれ言論に限らず分かると思うけど、なんか困ったなっていう時結構先人同じことに困ってたりとかして、はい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 、だからそれのそれを解決する枠組みとかいろいろ考えてくれてるんですよね、うん、だから、まあ、とにかく自分でなんか 100% 正しいことを出すことはできないので、そのデータ版でも何でも出してみて、いろいろ言われてね、うん、そう言われて、ああそうねって、まあそれ IIT なんかもちろんそういう、うん、もう IIT はまさにそんな感じです、うん、だからさ、まあこれじゃなくなるとあれだけど、まあ大泉君とさ西郷さん両方ともなんか怠け者だっていうのは俺は知ってるからさ、怠け者でしたっけだけど、まあまあまあ怠け者だとして仮定して、はい、多分なんか次に言論でできないんじゃないのって思ってる人たち の次に欲しいさ、まあ、好条件でコンティニュアスなものが扱えるようになったっていうのは多分すごい重要だと俺は思うのね、うん、意識のことを考えるために、うん、だってまあディスクリートな意識ってないじゃん、だからなんかもう、うん、どのクオリアもなんか幅があるわけだしさ、でまあ、ね、好条件ができると、でもう一個は多分確率とか情報とかそういうなんか言葉がなんかやっぱ剣の言葉で教科書には書いてないからさ、やっぱ普通にさらっと読んだらね、だからやっぱマニンとかがやったようなことで、うんうん、本当は大泉君と西郷さんがそれ、うん、ずっとなんか4日間ぐらい合宿すればできるんだろうけど、はいはいはい、もう2人がやらないんだったら俺はこっちで学生探してさちょっとやってもらうよそれできると多分確率とか情報とか的に意識の研究してる人も、ああ言論だとこういうふうにやればいいのねってのは
一回上がればさ。確率統計に関しては、実は結構その、まあ、昔から1960年代から研究があり、最近も結構その引き継いでどんどん発展はしてるのよ、権論と確率論のつながり自体。ただ、多分それとは、そういうのとはちょっと違う仕方で確率の結びつきがあった方がいいと思ってて、それはさっき言った状態、権代数とそのような状態って話で、まあ、これはかなりね、なんか、うん、強力なんじゃないかと思ってるんで、怠け者の私が論文を書こうとしてるっていうことからも分かるように。それはすごいな。一人で論文を書こうとしてる、書こうしてるとか、まあ、投稿したっていうことが分かる。これは結構いいんじゃないかと思いますね。なるほど。はい、ということで、なんか 2時間のつもりがというか、予想通りというか延長になって、やっぱこの3人と喋るとそうなるかなって感じなんですけど、楽しい、時間でした。で、これからの進め方なんですけど、一応今のこの会話を、Google ドキュメントで文字起こしをしていただいて、していただいてたの、うん、我々じゃなくて、ナイフさんがいらっしゃって、大変だと思うんですけど、まあ、こういう名詞とかわからないっていうのがあると思いますので、でまあ、それを、とりあえず Google ドキュメントの形で文字起こしした後に、それをまあ、文字起こし出てきてから1ヶ月ぐらいのスパンの間に、まず各人の発言については好き勝手に過失補正すると。はいはいはい、はい。で、その時に話がつながらなくなったりとかすることあると思うんで、その時にここをこういうふうに変えてもらえませんかとかってコメントの形で相手の。なるほどなるほど。だから自分のところはもう全然提案とかじゃなくて、もうダイレクトにね。ダイレクトに。うん。